さん、すぐです。あのね、この人ね、おじさん、おじさんだからね、荷物も忘れたの。はねです。マリーです。ようこそ、はねまりの世界へ。起きてる。うん。どうしたよ。忘れたの。そう。皆さん、こんにちは。こんばんは。はねまりパパです。ということでですね、今日はハネちゃんとマリちゃんにドッキリ仕掛けたいと思います。イエーイ。いきなり連れていたら、あの二人どんな反応になるか楽しみしてるんですよ。まだ二人ね、寝てるので今呼びに行きます。はい、起きるよ、時間だよ。ハネ、起きるよ。ハネマリ家休日の1日ルーティン、お花見のルーティンの Vlog 動画ですね。出発。なんかディズニーの話。やばいね、行きたいね。ディズニーランド行きたいね。ね、我々ディズニーランド何年ぶり？はい、じゃあマリちゃん、2019年の11月ですね。なんで覚えてるの？怖いんですけど。2年4ヶ月ぐらい行ってないですよ。なんで急に泣いてるの？なんかマリが車の中でを丸な押したから、やったねって言ったら、やってないもんって言って、マリがさしてないでって、ハリが笑ったから。はい、ディズニーランド来ちゃった。駐車場。千葉県。ディズニーランド近いってことだ。あ、あそこ、あそこ何メートルですか先？ディズニーランドって書いてある。ディズニーランド。あった、ディズニーランド。シップとデール。シンデレラ城。おお、シンデレラ城だ。ね、行こうよ。今日ディズニー来たんじゃないの？ないじゃん。え、すごい。皆さん、次です。ディズニーランド来たのに入らないという気持ちはどんな気持ち？欲しい気持ち。本当今日はディズニーランドに来よ。ドッキリかと思った。ガチミの花見だった。何？ドッキリかと思った。こう来た瞬間、お花見じゃなくてディズニーランド行くドッキリでしたーって。そのドッキリやったら嬉しくない？ディズニーランド行ってる。あのパパさんがメールでチッと送ったで、理由が聞きました。うん、時間かかったんでごめんなさい。あのね、この人ね、おじさんだからね、荷物も忘れたの。危険人物。なんでこれやらないといけない？シルダの荷物。失礼します。あのホテルまでなんか。なんかディズニーランド入ろうとしてない？大丈夫？ここ立ってる？ディズニーランド入ろうとしてんの？ディズニーランド入ろうとしてんの？意味わからん。え？いってウォルトディズニーいる。ウォルトディズニー。ちょっとずつわかってる。入ろうとしてない。ここから入ったらもうディズニーランド。花見スポットはディズニーの中だよ。チケットは？チケットない。花見する人はチケットはいらないと思う。はい、ということでネタバラします。今日はディズニーランドで遊びます。あれ言ったじゃん、乗ってる。待って、私すごくない？あ、来たよ。あ、本当に、ドキ
ぎる、当てたよ。待ち、うん、ホテル泊まる、泊まらない、泊まらない。ディズニーランドで一日楽しく遊びます。あ、今多分心の中はすごい興奮してるんですね。遊びたい。ディズニーの中でやるとは思ってなかった。まず、うん、ナミは嘘です。今日ただのディズニー遊びです。あの、よく持ってこれたね、レジャーシート。これはパレードを見るためのものです。ありがとう。はい、2年半ぶりのディズニーですね。やっと来ましたよ。はい、企画変わります。今日はね、実は平日なんですよね、金曜日なので。まだそんなに人が多くないんで、今日アトラクション何個乗れるかチャレンジしてみます。あとは羽まりちゃん、ディズニー園内でどんなものを買うかを、皆さんも一緒に行ってみましょうね。はい、あと羽まりパパ、どんな食べ物を食べるか見てみましょう。心の中では感動しております。泣いてないじゃん。今でも泣きそうです。はい、いよいよ入りますよ。はい、じゃあ入りました。あ、ミッキーいる、あそこに。もうすぐパレードが始まります。プリンセス4人いたじゃん。そこだけさ、なんかジュープしたらさ、返してくれた。1人返してくれた。まだ私はポップコーンセンスを作りに。ポップコーンあったよ、1個。あれ、ゆきた、私が欲しいやつ。サリダーなゆき、はい、やった。これ新たな女王のバケットです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。いらっしゃい。先生住んでる、先生。失礼しました。一つ目のアトラクションはカリブの海賊です。怖い、初めて。怖い、怖いじゃないよ、マリちゃんもさっきのところあるよ。面白いって言ってた。そう、最後は全然怖くなかったって言うから。まだ乗れるかも。どうだった、どうだった。楽しかった。急降下、急降下ないとか言ってあったんだよ。でも角度良かった。まあ、楽しかったです。海賊の歌は歌える？ブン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 。あの最初のブンって音がちょっとめっちゃブンブン。トピアこれから数出てくるね。今年か来年か。欲しい？欲しい。買おう。これ大人？いや。ゲッター。はい、2個目、アローハです。アローハ。はい、どうでした？アローハ、すごくよくいい感じでしたね。ラーメン食べようとか言ってる、あの人。食べて、あとで。今、ラーメン屋さん探してる。準備してたよ。少し、お腹空きましたね。中華のラーメンを食べようかな。ハウニントークはミッキーじゃない。すごくない？味はどうですか？ヤッミー。塩味。ヤッミー。今から火山のマウンテン。あ、ね、このマウンテンはこういうこんな感じになるんだって。
マリに腹パンクした。あのマウンテン初めて乗る？初めて乗る。はねちゃん初めて乗る？はねも初めてだと思います。パパも初めて乗る。楽しかった。あの落ちるだけブーじゃなくてこうやって、はね、そういうのなら行こう。はい、感想を教えてください。怖かった。怖かった。何が、特に何があったか。早かった？え、洞窟の中って暗いじゃん。だから何が起きるか分かんないから、びっくりしてた。マリちゃん？私は、こっちのジェットコースターの良かったよ。こうやって上上がった時に、くにゃーっ、すーはいけないのね。こうやって、くーって言ってからよ。もう一回乗る？並ぶの疲れた。並ばなかったら乗りたいね。ホラーマンションに行きます。楽しいやつだよね。そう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 、楽しいやつだよね。楽しいよね。すごい、たくさん幽霊が出る。帰るね、帰る、ちょっと帰る、帰る、やだやだ、もう出られないよ。楽しそうだから。おー、純潔。楽しかった。はい、じゃあ楽しかった。はい、楽しかった。眠れないと思う。怖くない？怖くない。怖くない。今日は今声かけられたファンのチーム数は4チーム。あとはみんなこんな感じ見る恥ずかしいから。皆さん。恥ずかしくなくていいよ。大丈夫だよ。以上で味の新エリアに行きます。はい、レオ、美女と野獣。ちょっと待って、もう一回。初めての新エリアだよね。ね、昔なかったからね。大丈夫、スタンバイパスを持っているか、名前のご案内になっておりますから。どういうこと？何が必要ですか？おっさんからやり方わからない。それまで、はい、何が必要ですか？スタンバイパスが必要です。あれ何？そう、リフレッシュレンダー。マネージャーに任せる。レンダ上にレンダレンダも良くない。おー、来た。プーさん。あー、できなかった。あ、何でもいいから、プーさんが、なんかもう見なくてもバン。一番上に出てきた。なんでもいいから。もう殺さないからな。だからディズニーランドの力、みんなじゃあ。入ってからみんなこの画面。お時間。じゃあ帰るときはもうこんな感じ。あ、早すぎ。ゲット。19時。どこ？美女と野獣。はい、じゃあ今は美女と野獣のポップコーン買います。今日のポップコーンケース3つ目ですね。全部食べたらもうちょっといっぱい引かれて。食べるのが私に任せて。かかるのが私に任せて。いました。あのなんかポップコーンのせいで見えなかったんですよ。下の前から見えなくて。晩ご飯何する？食べたばっかですよ。何があるかな。あ、欲しい。これすごい、すごくかっこいい。あ、すごくかわいい。うわー、かわいいじゃん、これ。うわー、2体もいる。どうでか。これ欲しい、これ欲しい。バズ行こうよ。
こい、まずまずトイストーリー、トイストーリー、まずまずトイストーリー行こう、まず乗る、ゴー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 、早く乗るかも、乗る乗る乗る、ハリーハリー、終わりました、パパ24,800円だよ。ママこれ欲しい、かわいい、いく、あ、これこれこれめっちゃかわいい、似合うね、あんた超かわいい、行くときに来た方がいい、そう、これめっちゃかわいい、大きい方がいいですよ、マリちゃん、今日マスク何枚目、1,2,3 枚はい、今から美女と野獣のお城の中のアトラクションに乗ります。まあ、多分ね、斬新だと言えます、楽しかった、もう一回乗りたいぐらい、ね、うわー、すごい、ここ綺麗、はい、ちょっと最後はですね、スモールワールドに乗って、終わりたいと思います。リニューアルしました。お人形とかだったんだけど、ディズニーの人形、帰ります。今日は全部で6個乗れた、レッツゴー。